今回はですね、なんと女性リピート率 90% オーバーと言われるラーメン鶏玉でございます。長野県のね、佐久市のお店でございます。鶏屋玉屋っていうね、卵が有名なお店があるんですけれども、そこの系列ですね。基本は鶏ガラのね、あっさりタイプと、あと鶏パリタンの濃厚タイプですね。この2つがメインとなっております。タンメンもありますね。そしてこちらが鶏ガラ系と、まあ、鶏チンタンですよね。あとは鶏パリタン系。中でもね、この鶏白湯は女性から絶大な人気を誇ります。濃厚鶏白湯と、ご飯物もね、変わってるのがあって面白いですよね。とろ肉ご飯がめっちゃ気になる。鶏白湯ととろ肉ご飯にしました。人気の2品ですね。ポタージュのようなスープが特に人気と。クリーミーながらもあっさり飲める白湯スープでございます。鶏の旨味が濃厚でコラーゲンたっぷりですね。これは嬉しいですよ。北海道産小麦の春よ来い仕様の特注麺、特製麺ですね。滑らかでコシがあってスープもよく絡みます。喉越しがいいですね。色とりどりのトッピングもいいですよね。鶏白湯の味を邪魔しないさっぱりした系のトッピングが多いです。味玉美味しいですね。チャーシューもね、鶏仕様でございます。このチャーシュー柔らかくて美味しいですよ。ポン酢で食べたいな。こちらね、とろ肉ご飯でございます。とろとろに煮込まれた豚肉が乗ったご飯でございます。これね、ちょっと角煮のような柔らかさ、これとご飯めちゃくちゃ合いますわ。超うまいっす。ラーメンにね、これ入れてチャーシューとして楽しむのもいいかもしれないですね。まあ、これ入りのラーメンもあるんですけど、餃子もね、あっさりしていて食べやすいですよ。ぜひ食べてみてください。はい、今回は佐久市にある女性リピート率激高のお店でございました。女性の方ぜひ行ってみてください。今回の動画はここまでです。ありがとうございました。